こんにちは、食べてください、キーボードです。この番組では、いろいろと便利で役立つ情報をお届けします。
タッチはどれも良好でした。1、2はメンデレン方式、3、4、5はメカニカル方式でした。キータッチはどちらも満足できます。キー入力には差がありました。1、2、5はゲームで使うキーを中心に同時入力が可能でした。一方、A と S と8など3つのキーを押したときに同時入力できない場合もありました。3と4は全部のキーを同時入力できるようです。イルミネーションにも差があります。4はキー一つ一つに LED ランプがついています。1、2は裏側から全体的に照らされている感じです。5は撮影の機器だけが使います。キーボードの高さを変えるスタンドは1段にはついていませんでした。他のものにはスタンドがあり、1段階の高さと調節が可能です。ご視聴ありがとうございました。この動画で